はい、それでは今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日はちょっと1日早いんですけれども、幼稚園の方では七夕の祝会を行いました。祝会、みんなホールに集まりまして、手遊びをしたり、あとは楽しいシアターを見たりして、すごくいい時間、楽しい時間を過ごしました。で、その後お楽しみだったスイカをみんなでいただいたんですね。本当に一人のスイカ、本当にもう両手で持たないと持てないぐらい大きなスイカを子どもたちが持ってもらって、すごい嬉しそうにしていたのが、すごくなんか可愛いなと思って眺めていました。で、年少さん年中さんはちょっとお外が今日ね、あいにくの雨だったので、お部屋の方で食べたっていうことだったんですけど、年長さんはそのままの、せっかくだからって言って、ちょっと小雨だったので、お庭のお屋根があるところにみんなで移動しまして、そこでいただきますカブってこうかぶりついたんですね。そしたらもうすごいみんな甘いって、すごいたくさん声が聞こえてきて、甘い美味しいって言って、すごい早い子がもう一瞬でした。あっち行ってこっち帰ってきたらもうなくなってたりとかして、ものすごい早くバカバカって食べちゃったりとか、もうあとはもうないのにずっとカリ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 食べて、カブトムシになっちゃうよみたいなお友達もいたりして、本当になんかすごく美味しかったんだろうなって思いました。なんか手とかはすごいベタベタになってしまって、きっと子供たち本当は気持ち悪いんだろうなって思うんですけど、もうね、そんなの全然気にしないんですよね。もう美味しいからガブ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 食べて、おかわりないのって言ってた年長さんもいたぐらい、とってもなんか楽しく美味しくいただいてたみたいで、すごく私も嬉しくなりました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。